江戸小話、新桃太郎。鬼ヶ島の手柄に味を占めた桃太郎が、今度は竜宮へでも行ってみようと、腰の袋に例のきびだんご。出かける途中で猿に出会った。桃太郎様、どこへござる？竜宮へ宝取りに参る。お腰につけたのは何でござります？日本一のきびだんご。一つください。お供をいたします。桃太郎が一つ取り出して渡すと、猿は手に取りしげしげと見て、桃太郎様、小さくなりましたね。